暗いと不平を言うよりも進んで明かりをつけましょう。クリスマスが近づくと、日本でもクリスマスツリーを飾ったり、幼子キリストが眠る解剖家や馬小屋を作る習慣があります。ローマ暦で冬至にあたる12月25日は、354年に太陽神崇拝の国際日とされていましたが、キリスト教ではその日を教会の天齢暦に組み入れて、世の光としてのキリストの誕生を祝うクリスマスの日としたのです。教皇シクスス3世が建てた大聖堂の中に、初めてキリストの誕生の地ベトレヘムの洞窟と解剖家の模型が据えられたのが6世紀頃、その場面を再現する習慣がヨーロッパ中に広く広まったのは12世紀、アシジのセーファンシスコが再現したそのキリスト誕生の場面の模型がきっかけとなったと言われています。フランシスコはクリスマスをとても大切にし、幼子キリストの誕生を心から祝いました。そのためにグレッチオの山あいにある修道院の聖堂に、幼子キリストの眠る解剖家と馬小屋を作り、世界で初めてクリスマスのお祝いの典礼を行ったのです。私の所属する修道会の正式の名称は、創立者アシジの聖フランシスコに倣って小さき兄弟会となっています。その小さき兄弟というのは、見かけだけは私にぴったりなので気に入っています。かつて神学生と教会の聖歌隊がクリスマスの聖歌練習をしていた時、一人のご婦人が、主人様、申し訳ないんですが式がよく見えないので式台に上がってくださいませんかとおっしゃいました。私はもう今式台に上がっているのですがと答えたら、このご婦人はもっと恐縮していらっしゃいました。その小さきものとして生き抜いた聖フランシスコの心の根源には、神の子が小さき幼子となってくださったという信仰があり、世界で初めて馬小屋を作ってクリスマスを誕生を記念しました。目に見えない神の愛が目に見える小さな幼子となった。しかもそのキリストは十字架の死に至るまで父なる神の御旨を生き抜き、すべての人々のために純粋な愛を明かししてくれました。ルネッサンスの先駆者ジョットの描いた小鳥に説教するフランシスコは、日本でも多くの人々に親しまれています。そして兄弟なる太陽よ、姉妹なる月よと歌った太陽の賛歌によって、現代はエコロジーの保護者として世界中の人々に注目されています。そんなフランシスコはある日、ポルチュンクラの教会の十字架から、私の家を建て直しなさいという声を聞き、単純素朴に手仕事で教会の修築をし始めます。そしてフランシスコはその修築したポルチュンクラの聖堂でのミサで、
自分の生きる道についての照らしを受けるのです。そのミサでのマタイ福音書の言葉、キリストの弟子となるためには何者も持たず、戒心を述べ伝え、ただ神のみに信頼して生きなければならないという言葉に、フランシスコは今まで自分の求めていた道を見出しました。彼は喜びにあふれて民衆に説教し始め、数ヶ月の間に12人の仲間が集まりました。そして1209年には非常に短く簡潔な快速が教皇イノチェント3世によって認可され、小さき教大会が誕生しました。フランシスコにとっての神は、自分の子供の幸せを願うあまり、母である自分を忘れるほどに幸せになってほしいと願う母親のような存在になりました。そのような神の愛の無限の深さを悟ったフランシスコ、そのフランシスコの悟りは諦め的な悟りではなくて、もっとダイナミックなものでした。誰も神のようには愛せない、私たちはそれに習うように努力すべきだ。私たちは今までのところ何もしていない、だからこれから始めよう。晩年のフランシスコの、今の瞬間瞬間を生きるダイナミックな悟りの心境です。個人的なお話になって申し訳ないのですが、私の場合、父母との愛の交わりの思い出と愛の交わりの永遠性への憧れが、私をキリスト教に入信させたのだと思います。私は神学校で6年間学び、司祭除会直前になって、私は司祭になりませんと学生担当神父に申し出ました。その理由を尋ねられて、宗教的無神論といういかにも日本人的な環境の中で育ったので、本当の意味で私は神を信じていないのではないかという心配があるからですと答えました。その時ドイツ人でスコラ哲学者だったその学生担当神父は、理性を持ったあなた、感情を持ったあなた、そして自由意志を持ったあなた、それを全体を総合したあなたは神を信じているか、それともいないのかと尋ねたのです。そんな哲学的な考え方に慣れていなかった私は、今日疲れて即答できませんでした。しかし理性と自由意志としては、信じたいと思っている自分に気がつきました。宗教的無神論という日本の社会の中で生きる人々と対話するためにも、私のようなものでも信仰の決断さえあれば司祭への道に入ってもいいのではないかと思い切って飛び込みました。そして今の私にとっては、まず現実世界があり、具体的な日々の生活の中で人間が人間を愛するとき、そこに真実のが愛があることをまず信じたいのです。そして人間が真実の愛に目覚め、永遠の愛に憧れ、
その愛に自分の人生をかけるとき、永遠の愛である神の存在が見えてくるのです。互いに愛し合いましょう。愛さない人は神を知りません。神は愛だからです。神学書でもあった使徒ヨハネの言葉にはきっとそんな意味も含まれているに違いないと私は私なりに思っています。そのようなわけで、私は人生の晩年に差し掛かった今も何の照れることもなく、愛の純粋性と永遠性を信じ、友人たちにマザコンと言われようとも、私が10歳の年の春と秋に相次いで亡くなった両親と愛する人の思い出を語り続けているのです。そして愛の交わりは永遠であり、それこそがクリスマスが世界の人々に呼びかけているメッセージなのだ。たとえ人間の不思議な言葉、天使の言葉を話しても、愛がなければ私はナルドラ、響くシンバル、あらゆる神秘、あらゆる知識に通じていても、たとえ山を動かすほどの完全な信仰があっても、愛がなければ私は何者でもない。愛は決して滅び去ることはない。予言の賜物ならば廃れもしよう、知識ならば無用となりもしよう。だが引き続き残るのは信仰、希望、愛。このうち最も優れているのは愛。熱血漢使徒パウロの第一コリント13章の言葉です。マリアは月が満ちて初めての子を産み、布にくるんで貝羽桶に寝かせた。宿屋には彼らの泊まる場所がなかったからである。ルカ2章7節。